こんにちは、田尻彩子です。ですね、今私は、伊勢神宮に向かっています。昨日の朝思い立って、昨日ですね、伊勢に参りました。で、改めてですね、今日フリーランスになって良かったことっていうのをですね、振り返ってみたいと思います。ちょっと歩く時間があるんでね、有効活用します。で、フリーランスになって良かったことが、まず一つがやっぱり時間の自由ですね。時間の自由で、こうやって昨日の朝思い立って当日伊勢神宮に向かうって会社員とかだと結構難しいと思うんですよ。で、フリーランスがもう時間調整が自分次第なので、こういう時間の自由があるかなと思います。で、あとはお金の自由ですね。お金の自由で、これはもう本当完全自己責任なんで、ハイリスクハイリターンではあるんですけれども、で、やっぱりその自分の中で、だからお金の自由があるからこそ、やっぱりビジネス設計ですね、どんな風に、収益性の高いビジネスっていうのを学ぶか、自己投資先とかですね、ビジネス設計とかめちゃくちゃ大事なんですけど、ただそれをきちんとやって、で、やっぱり大量行動とか大変なこともありますけど、で、うまくいったらやっぱりお金の自由っていうのもすごいあります。で、あとは心の自由ですね。選択肢が広いです。で、自分が今日何をしたいかですねをベースに生きてます。で、もちろん仕事のスケジュールとかやりたいことっていうのはありますけれども、ただ好きな仕事っていうのをしていますし、で、選択肢っていうのもあるので、こうやって急にですね、当日どこに行きたいっていうことも可能なわけです。自分で調整すれば。なので、お金と時間が自由になるというのは、同時に選択肢も広がるということなので、心の上で縛られないというかですね、そういう自由があります。っていうふうにですね、フリーランスになって良かったことをちょっと振り返ってみました。それでは伊勢神宮楽しみたいと思います。見ていただいてありがとうございます。